ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢、インドの天才予言者であるアナンド君がモロッコの地震を予言していたらしいぜ。え、そうなの。じゃあ、早速解説していこう。そういえばアナンド君ってどんな予言者だったかしらね。アナンド君の最新予言は日本人は今すぐ備えた方が良いと思うぜ。どんな内容か気になるから早く聞かせてちょうだい。まずはアナンド君について解説していくぜ。よろしく頼むわ。アナンド君はインドに住む16歳の少年で、占星術を駆使して予言を行い、数多くの予言を的中させているぜ。占星術ってなぜか偉そうなおばさんが使っていた方法がそれだったわね。まさにその通りだぜ。まあ、あの人の場合は六星占術というものになるけどな。地獄に落ちないように頑張らなきゃね。そうそう、その怖いおばさんだぜ。それで話を戻すけど、占星術とは具体的に言うと、太陽系内の太陽、月、惑星、小惑星などの天体の位置や、動きなどと、人間、社会のあり方を基本として行う予言または占いだぜ。また、この占星術は古くから行われており、あの大予言者と言われている、ノストラダムスが行っていた予言の方法が占星術なんだ。あのノストラダムスも使っていたのね。それで、アナンド君はこれまでにどんな予言を的中させているの？いろいろと的中させているけど、有名なのはコロナウイルスのパンデミックを予言していたんだぜ。それは驚きだわ。そんな予言ができて、しかも的中したわけでしょ、すごいわね。他にはウクライナ問題などを予言し、的中させたと言われているぜ。またしてもすごいと思うわ。まさに天才予言者に違いないわ。でも、本当に16歳の男の子がそんなにすごい予言ができるのか気になるわね。天才と言ったり、疑ったり忙しいな。まあ、それは否定できないわ。では、おさらいとして、アナンド君の過去の予言を少し触れておこう。よろしく。まず、アナンド君は2022年に第二次世界大戦は起きないと予言していたんだ。戦争なんて起きなくていいのよ。それに確かに2022年には第三次世界大戦は起こらなかったわね。でも、現にロシアとウクライナは問題が起きているし、中国はいろいろと大変そうだし、他の国でもいろいろと大変だと思うから、本当に起きないのか心配になるけど。確かにそうだな。それで、アナンド君の予言をまとめると次の内容となるぜ。第三次世界大戦に関して重要なポイントは2つあります。まず火星と土星が接近するカーラサルトヨガが起きています。カーラサルトヨガは健康や地政学、経済に影響を与えることが多いです。これらのことは2021年からマイナスに転向しています。そのため、2022年の3月から4月は地政学でも非常に危険な状況にあります。しかし、第三次世界大戦が起きることはありません。とりあえず、第三次世界大戦が起きないと予言しているから一安心だね。確かにそうだな。それと、アナンド君は第三次世界大戦において保有国の兵器は、使われないと予言しているぜ。保有国の兵器って、核兵器のことね。まさにその通りだぜ。また、アナンド君は第三次世界大戦についてメディアが騒ぎ立てているだけに過ぎない、と発言しているんだぜ。まあ、メディアがいろいろと騒ぎ立てるのは決して今に始まったことではないけどね。それはそうだな。それじゃ、ここまでの予言の内容をまとめると、第三次世界大戦は起きないから、ひとまずは安心だね。いや、残念ながら安心はできないぜ。え、どういうことなの？アナンド君はあくまでも2022年に第三次世界大戦が起きないと、予言しているだけなので、場合によっては今後、第三次世界大戦が起きる可能性が、あるということなんだぜ。なんだか騙された気分だわ。先ほどの内容を具体的に言うと、アナンド君は2023年から10年以内に第三次世界大戦が起きると予言しているんだぜ。それを早く言ってほしかったわ。でも、10年以内ってことは2022年から2032年の5日に第三次世界大戦が起きるわけか。考えたくもないわね。確かにそうだな。また、この件に関してアナンド君はさらにヤバい予言を残しているぜ。聞くのが怖いけどどんな予言なの？予言の内容は次の通りだぜ。第三次世界大戦に関しては、2029年から2032年に発生する可能性が高いと思います。また、2029年から2032年には世界地図の地形が変わるほどの出来事が、起きると思われます。え、アナンド君の予言によると世界地図の地形が変わるほどの出来事ってことは、第三次世界大戦における、保有国の兵器が使用されることを予言しているんじゃないの？いや、アナンド君は世界地図の地形が変わることに関して、第三次世界大戦が、直接関係しているとは言っていないぜ。じゃあ、災害とかによって世界の地図の地形が変わる可能性があるということになるんだね。その通りだぜ。それで、アナンド君は日本に対しても過去に予言をしているんだぜ。え、インドの少年が日本について予言をしているの？そうだぜ。アナンド君の予言の内容は次の通りだぜ。強力な水害、風害、
火山の噴火などが起きます。また、アメリカの中央部では巨大な竜巻によって多くの人々が、犠牲になる可能性が高いでしょう。特に日本は災害に対して注意が必要ですが、世界各国も災害に警戒する必要があります。完全に日本だけを予言しているのではなく、他国と一緒に日本を予言している感じね。確かにそうだな。また、少し余談になるが、アナンド君は2021年2月10日に発生した、ロイヤル基諸島の地震を予言し見事に的中させているぜ。その他にも、今年アメリカでは大規模な竜巻が発生し、多くの人が亡くなっているからな。確かにそうだったわね。でも、それを聞くと、本当に予言が的中する気がするわ。まあ、気持ちはわかるけどな。それで、日本で今後起きると考えられている災害はどんなものがあるの？日本はどうしても災害が多い国なのでいろいろとあるけど、中でも一番危険視されているのは、地震と地震によって起きる災害だな。やっぱり危惧されているのは地震なのね。まあ、それは仕方がないと思うぜ。だって日本は地震大国だからな。確かにそうだね。では、おさらいはここまでにして、アナンド君の最新の予言を解説していこう。よろしく頼むわ。まず、アナンド君は次のような予言をしているぜ。アナンド君は、次の巨大地震は2024年4月までに起こると予言しているんだぜ。もうあんまり時間がないわね。彼の言葉を引用すると、これは単なる自然発生的な地震ではなく、非常に強力なものになるかもしれない、と人工地震を匂わせるような発言をしたらしいぜ。人工地震なんて本当にあるのかしらね？また、このような話もしていたんだぜ。洪水かもしれないし、その他の深刻な事象が、発生するかもしれない、とも話し、他の厄災が起こる可能性も示していた。時期はずれてるけど、実際にモロッコの地震やリビアの洪水なんかは起こっているわね。確かにアナンド君が予言した時期よりも早く、機械内容の災害が起こっているよな。もしかしたら、これはもうすでに的中しているのかもしれないわね。それか、これからさらにこういった災害が起こるのかもしれないぜ。アナンド君は、今年巨大地震が起こるであろう危険な時期を、以下のようにピックアップしていたぜ。3月14日から11月までの間に、厄災が起こる強度が増している。なるほど。特に3月は非常に強力な大地震の可能性があり、3月14日以降が危険だそうだ。4月20日は日食があるため危険であり、5月末も危険である。7月と8月も何かが起こる可能性が高い。10月から12月は特に危険で、10月に非常に災害が発生する可能性が高いそうだ。何か1年を通じてほとんどが危険な感じがするけど、6月とかは何も起こらないと予言しているのね。まあそういうことになるな。こういった期間は何か起こるかもしれないから、気をつけておこうぜ。ところで、モロッコでも大きな地震があったし、アナンド君の予言でも大きな地震が起こるって、言っているし、地震がもし起こったらどのようなことに気をつけておけばよいのか気になってきたわね。なるほど、それじゃ次は地震発生時の注意点に関して少し話してみよう。よろしく頼むわ。地震が発生して、家が揺れ始めたら自分の身を守ることを第一に考えるべきだぜ。間違っても高いからといって株を抑えたりはしてはいけない。あ、でも、抑えちゃう気持ちはわかるわ。気に入っている株とか苦労して買ったものだったら、どうにかしたくなりそうね。気持ちはわからないでもないが、重量のある株などが倒れてきて、その下敷きになったら、大怪我どころか一撃で犠牲になる可能性すらあるぜ。まあ私の家にはそんな守るべき株なんてないから、問題なさそうだけどね。それはそれで、気の毒に思うぜ。震度7の地震になると、大型バイクですら倒されるし、メタルラックや棚なんかも倒れると言われているぜ。まあより現実的な話をするなら、そういった揺れの中では動くことも難しいと思うけどな。あまりに揺れが激しいから立っていられないのね。ネット上で言われている地震の体験からすると、立てないから張って動くのが限界だったとか、恐怖で動けなかったとかそういった話が多いぜ。まあそれでもなんとか安全なところへ動いた方がいいと思うけどな。近頃は株を固定できる器具も売っているわね。戸棚が倒れないように天井に突っ張らせて固定したり、株の下に滑り止めを敷いたりだな。そういった防災グッズを活用するのも安全性を幾分か高めることができるぜ。株の値段は安いけど、私の家もそういう対策を安全のためにしておこうかしらね。霊夢が安い株の下敷きになって犠牲になったりしたら悲しいから、徹底的にやってくれ。そう言われたら確かに、安物株ごときにやられたくはないわね。他にはどんなものがあるのかしら。他には窓ガラスに関するものだぜ。地震の際は窓を開けるように言われていることがあるだろう。確かに、避難経路を確保するために窓を開けておくのよね。地震の揺れで建物にダメージを受けると、窓やドアが開かなくなることがあるから、そのように言われているんだけど、実際は地震が発生し、揺れが起こっている間は窓に近づいてはいけないぜ。ガラスが飛散する可能性があるってことね。
その通りだぜ。ガラスが割れて飛んでくる可能性が高いから、地震の際は窓から離れた方がいいぜ。でも、窓を開けないと家に閉じ込められたりするんじゃないの？仮に窓を開けたとしても、揺れてしまってしまうこともあるし、そもそも揺れで開けられないこともある。ガラスで怪我をするのを避けた方がいいってことだぜ。仮に閉じ込められたとしても、怪我をするよりまだマシだ。例えば、家に閉じ込められたとしても窓ガラスを割ったり、すでに割れていたりして、家から出ることはできると思うぜ。怪我をしないようにするのが肝心ってわけね。実は震災後に空き巣の被害が増加するのはよく言われていることだが、少し見方を変えると、家が完全に倒壊せず、出入りができる状態であるってことだぜ。なるほどね、無理して窓を開けたりしなくても大丈夫という証拠でもあるのね。そういうことだぜ。窓ガラスだけでなくて、ガラスでできているテーブルなんかも気をつけた方がいいぜ。確かにそういうテーブルもあるわね。おしゃれな感じがするけど、地震の時は危ないわね。戸棚の戸にもガラスが使われていたりするから、それも注意だな。普段、過ごしている部屋を見回して、危ないところを確認しておくといいかもしれないぜ。確かにそうね、やってみるわ。他にはどんなしてはいけないことがあるのかしら。次は天井に取り付けてある照明器具を見ないことだぜ。照明器具を見上げて、停電かどうか確認しがちだけど、できることなら地震が発生しているときは、頭を守るためにも上を向かない方がいいぜ。照明器具にガラスが使われている場合は、それが飛散してしまうってことね。そういうことなんだぜ。飛び散ったガラスが目に入ったりする可能性がある。だから、照明器具を見上げたりはしない方がいいぜ。ただ、そうは言っても近頃の照明器具はシーリングライトのようにカバーがついている。ものも多いだろうし、蛍光灯ではなくて LED を使ったものも多いから、ガラスが飛散しない場合もあるから注意だぜ。ということは LED にするのも地震対策になるのね。確かにそういう効果もあると思うぜ。ああでもよく考えたら私の家って、シーリングライトなんておしゃれなものじゃないわ。電球がぶら下がっている感じの照明器具なのよね。落ちてきてもそんなに危なくないわね。なんか、良いような悪いような、霊夢は苦労しているんだな。暗くなったら早めに寝ればいいのよ。確かにそういう考え方もあるけど、今の時代に逆行しているような気がするけどな。今回はアナンド君がモロッコ地震のような大地震の発生を予言していることを紹介したぜ。モロッコの地震やリビアの洪水と、災害がいろいろなところで起こっていて本当に恐ろしいわね。思い返せば日本でも大きな地震がよく起こってきたわね。とにかく自分の身は自分で守らないとダメってことだぜ。何か起こるかもしれないから、注意しておくわ。今回はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。